平日の12時半ですが、平日の12時半なのに人が来るだって。見ていらっしゃる方、本当にありがとうございます。秋葉系ロックバンド、ローズ&ロザリー、ボーカルのシオンでございます。ソーシャルディスタンス日本一周ということで、誰にも会わず人がいるところに行かず、本日2日目、神奈川県に来ております。大雪です。全くもって何も見えません。本当は外でライブをやろうとしたのですが、吹雪ですので、今日は車の中からお届けしたいと思います。本当は歌を歌うのにちょっと体を動かしたりして体を温めた方がいいんですけども、エアコンかけてもかけても、箱根の大涌谷の山頂は車内が寒くなっていくので、もうさっさと歌って今日の配信は終わりにしようと思います。さてさて、今日これから歌うのは多分ローズ&ロザリーフォースアルバムアンデッド・アンジェリカより、ライブの定番曲コールドレインです。すごく寒い日にコールドレインを歌おうと思っていたのですが、毎日寒い。ローズ&ロザリーフォースアルバムアンデッド・アンジェリカはバンドの手持ち在庫が完売しておりますので、アマゾンでもしかしたら在庫がないかもしれないんですけど、予約注文できるのでどうぞよろしくお願いいたします。それでは大涌谷の山頂から聞いてください。ローズ&ロザリーでコールドレインです。凍えそうな冷めたアーティファクト、満たされない心はコールドレイン。正しく刻む時は昨日の続きみたいな明日をまた作る。大人の背で見渡した世界は今灰色にたゆたう。人々は孤独と戦って行き着く先で何を得るの。私は正しいみたい。凍えそうな冷めたアーティファクト、君の声が残響に埋もれた。ビルの隙間に輝く星は私を頼りなく照らしかげる。深くまどろむ街の夜に私の足音だけが等間隔で響く。大人になればわかると思っていた何もが遠いまま、人々は涙を隠して行き着く先で何を思う。私は正しいみたい。壊れそうなバベルの街からこだまする悲しみのコードレーン。いつか涙も枯れるのでしょう。世界はまたそっと芽吹き燃える。Look up at the stars into the sky. I have nothing to fall back on. Even so, we are somehow still here.
Being always 凍えそうな冷めたよって聞くと君の声が座標に埋もれてビルの隙間に輝く星は私を頼りなく照らし陰る成長ありがとうございます。ああなるほど、さっきタイムライン見てなかったけどみんなコメントくれてたんだね、ありがとうございます。ちょっと夜に YouTube 更新用に3分ぐらいだけ取り増ししておきます。ここの極楽茶屋でさっきご飯をいただきました。こっちから人がいるところやお店には近づかないんですけど、近くまで行ったらものすごい手招きとお辞儀をされたので呼んでいただいてるので、そこでラーメンを食べました。おばちゃんはとっても優しかったです。水も飲めるし温まれるからおいでおいで、ぜひおいで、水も飲めるし水も飲めるしねっていう水推しで、私しかお客さんがいないのに寒いからストーブつけようね、温まってってねって言って一生懸命私のためだけにストーブをつけようとしてくれたんですが、つけ方がわからなかったらしく何事もなかったかのようにつけないで壊れたストーブを横に置いて帰りました。